土曜日夜10時、明るい未来にチェンジの時間がやってまいりました。パーソナリティの FC 上岡です。明るい未来にチェンジは社会を良くしていくための情報ラジオです。本日のテーマもノーミュージックノーライフ、辛い時も音楽があるから乗り切れる、楽しい時は音楽で盛り上がる、みんなそうですよね。78.0 FM Naha Your Radio Station。 パーソナリティの FC 上岡です。はい、今晩もトークの相方にジャズシンガー義母貴子さんに来ていただいています。義母さん、こんばんは。はい、こんばんは。はい、よろしくお願いします。はい、お願いします。はい、先週に引き続いて、はい、本日も、ノーミュージックノーライフという、はい、タワーレコードさんのコピーをあの丸取りさせてもらって、はい、引き続き、はい、引き続き語りましょう。うんうんうん、いやね、でも本当、うん、あの音楽って、うん、あの本当私もミュージシャンの人大尊敬するんですよね。うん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 、実際自分でやってみたら、うん、どんだけそのレベルに達するのが難しいかっていうのを骨身にしみるんで。そうですよね、難しいですよね。私も、もうやっててもう難しいなって。あ、もうね、なんかその、うん、なんていうか。こう思えば思うほど多分あの なんて言うんだろう、うん、あの限界がないんでしょうね。そうですね、上手い人は上手い人で、学びに限界が、学びに限界、はい、そかそか、やってもやってもあ、そかそか、うん、これもこれもあれもあれもみたいな、どんどん課題が出てくるんで。あ、そうなんですね。うん、特にね、もう楽器とかもあの簡単そうにやるけど実際やってみたら難しいですもんね。難しい難しい、ね、とても人前で弾けるようなレベルにならないですよ。うん、うん、そうそうそう、そう、いやいや、めちゃめちゃ練習時間かかるんですよ。そうで、ボーカルはボーカルでやっぱりね、なんかその元々の才能みたいなものもすごいあるし、個人的には義母貴子さんの、うん、ボーカリスト義母貴子さん の、はい、普段割とねこうちょっと低音で、うん、あの、うんうん、ちょっとかっこいい声なんですけど、はい、うん、あの高音でふわーって伸びる時の、うんうん、声がすごい好き。ありがとうございます。そうそう、元々の声もね、みんなやっぱ持ってるじゃないですか。うんうん、それをまたなんかこう自分の例えば苦手なとことか、うんうん、出し方とかを克服っていうか、もっと伸ばすのも克服するのもめっちゃ時間かかるんですよ。あ、そっかそっか。本当にもう私も長年ちょっとずつちょっとずつ改善して、あ、はい、訓練しながらやってるっていう感じで。あ、そうか、そうそうそう、もう教えるレベルにあるにもかかわらず、うん、いやいや、もう、ね、あの生徒さんもいらっしゃってね、はい、うんうん、いや、学びはつきません。あ、そっかそっか。そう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 、深いね、やっぱりアートの世界というのは。いやーねー、ミュージック、うん、音楽の世界というのは、うん、そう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 、うん、いや、でもどうだろう、最近なんかあの、私が子供の頃って割とピアノを習わせられるパターンが多かったんですよね。最近の子供ってどうなんだろう。どうなんですかね、うん、なんかあんまりピアノ教室なんか見なくなった気が、気のせいかもしれないけど、うん、そうなのかな、うん、でもどうなんでしょうね、習い事の優先的にどうなんだろうね、うんうん、まあ、でも、うん、あの音楽をだからそれなりにものにするにはまたすごいお金かかりますよね。そうですね、子供の、うんうんうん、なんか子供の頃はねピアノ教室も安くても、なんか上手くなればなるほど、うん、なんか名の通った先生につくようになったら、うん、月謝もすごいかかるじゃないですか。そうですよね、そう、まず月謝がかかるし、うん、楽器だったら買うと高いし、うん、そう、まだなんか音楽教室で通ってる分にはいいかもしれないですけど、うんうん、やっぱ自分で練習したいっていうレベルになると、うん、楽器買わないといけないんで、あ、いや、それはもうものすごいお金がお金がかかります。あ、そっかそっか。そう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 、ね、でなんか音楽大学なんかも、うん、あのもう本当にめっちゃお金持ち の、あのお子さんしかもうばっかりっていう話も聞いてて、そもそも音大出てもなかなかその就職先が限られるっていうのが。そうなんですよね、うんうん、別に職が安定してるわけじゃないけど、うんうん、ね、うんうんうん、で逆になんかその、うん、まあ、私なんか、まあ、今までの職業経験で、うんうん、あの
本当に別次元のお金持ちとちょっとお話しする機会が多かった時期があるんですけど、でもあのお話聞いてるとなんかもうあの資産が10億円とか100億円とかちょっと、うんうん、桁が違うような人たちって、うんうんうん、あの子供をそんな一流大学に入れようって気負ってる人があんまりいないんですよね。どっちかって言えば芸術系に力入れてる人が多くて、うんうんでうんまあ、例えばうちの子テニス好きだから、うん、じゃあオーストラリアに移住して、うん、あのテニスコート作って自宅にすげえ、うん、それであのテニスのこう有名なコーチつけてみたいな、うん、テニスコート作ってすごいですね、うん、あでもオーストラリアでは自宅にテニスコートあるってそんなあの、まあ、みんながみんなじゃないけど、はい、びっくりするほど珍しいことでもなかったんですよ。たまに、うん、たまになんか建て売り建て売りじゃないなんかあの中古物件でテニスコート付きとか、うん、すげえ優雅でこれ実際に見てないですけどなんかあのあ時々あの、うん、海外の不動産サイト見るのが好きで、うんうんうん、でもう絶対自分には縁のないような豪邸を見てちょっと目の肥やしにするみたいな、うん、それでやっぱ多いのはプール付きなんですよね。海外の豪邸で多いのはプール付き、うん、もうそれもう見飽きたと。で見てたらあの家の中に、うん、ミニシアターあるのも結構あるあるパターン で、うんうん、でこれだけはあんまり見たことがなかったっていうパターンがボーリング場。ボーリング場すごい。どんだけボーリング好きなのプロ目指すのかなみたいな家の中に2連ありましたね、その家は。めっちゃうるさそうですけどね、どんぐらいガシャンガシャンみたいなでもすごい夢ありますね。でもなんかね、いやね、でも本当、うん、あの、うん、そのまあ、うん、なんて言うんだろう、特に楽器の世界、音楽の世界っていうのは、うんうん、その練習量が半端ない、うんうんうん、でお金もかかる、うん、そうそうそう、だから楽器もお金かかるけど、うん、その防音室とか欲しいですからね。ああそっかそっかそっか、あわよくば、あわよくばっていうか防音室やっぱないと練習しづらいので。そうですね、音が特に、うん、あの大音響かかるようなものだとそうなりますよね、うん、そうそうそう、だからなんか防音室とか検索してたら、うん、あの例えばもうすでにある部屋の中にまたちっちゃい部屋みたいなのを、うんうん、あの入れるみたいな、うん、そのプランが何百万みたいな感じなんですよ。うわ、そうそう、だからでもねそういうのを、あと簡易的な防音でなんかこのクッションみたいなのを、うんうん、あのこの何枚も何枚も壁に貼ってやるみたいなのもあるんですけど、うん、それでもこの1枚1万円ぐらいするんで、壁に敷き詰めるとやっぱ何十万ぐらいするんですよ。うわ、簡易でもそんなかかるんですね。でも簡易的なのでやっぱ音漏れるし、あ、うん、やっぱ音って難しいんですよね。ちょっとでも隙間があるとそこから漏れちゃうんで、難しいなみたいな。そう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 、ね、特にマンション住まいとかだとね、またさらに気を使いますよね、うん、そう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 、そうなんですよね。みんなどこで練習してるんだろう。だからサックスとかだったら、うん、このもうそもそもなんていうのかな、音が超ちっちゃい電子版みたいなのを使って練習するとかいうのもあったりとか。でもそれまたそれ買うのもお金かかるからみたいなね。そっかそっか。でなんかまあ私がまあ最近行ったコンサートって、まあ、ジャズとかアコーディオンとか、うん、クラシックピアノだったんで、うんうん、まあ、客層がどうしても上になりがちかなと思うんですけど、うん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 、それにしても、うん、若い人見なかったですね。あんまり。そうですよね。なんか若い人があんまり、うん、まあ、なんていうの、最近若い人がすごいあのお金を得にくくなってるじゃないですか、うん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 、給料もなんか安くなりがちであんまりあの増えないとか、うん、それからあと負担が大きくなりすぎて、でなんか車も若い人が買わなくなったとか。確かにね、うん、海外旅行にそもそも興味持ってる若い人がいないとかそれもそれで悲しい。私はまだ行きたい、海外旅行行きたいです。おで、まあ、うちの子が今22歳なんですけど、うんうんうん、まああんまり話しないけど、うんうん、話をチラチラ聞く限り、うん、あらゆることに興味持ってないんですよね。それってやっぱりなお金のあれなのかな、もう諦め感というか、分かんないですけどね。いや、彼の場合ゲームさえできればいいみたいな感じでそれまた特殊かもしれないですけどそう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 、うんうん、なんか彼
の話とかの、まあ、友達の話とかも聞く限り、なんかみんなこう欲がないっていうか、なんか彼女が欲しいとか高級車乗りたいとか、まあ、車に乗りたいとか、なんか私の頃は、まあ、私あの1966年生まれなんですけど、あの20歳の頃って周りの男の子はみんな、あのなんか割とこう高級車、あの、プレリュードとかホンダのプレリュードとか、そういうの乗りたがってたし、とにかく借金してでもとにかく車乗りたいっていう子がすごい多かったし、で、とにかく海外旅行行きたいっていう子もすごい多かったし、彼氏欲しい彼女欲しいっていう人もむちゃくちゃ多かったし、私もそうだったけど、なんで今の子こんなに欲がないんだろう。確かにね、なんか彼氏とか彼女とか興味ないっていうのも聞きますもんね最近。大学の先生がキャンパスの恋がなくなったって言うんですよ。悲しい。なんか前はキャッキャしながらなんか大学校内カップルがいっぱい歩いてたけど、最近男女でペアで歩いてる子が見ないとかって言って、大丈夫かなみんな。みんな何なんだろう。あのとりあえず、あのとりあえずは今親元で豊かなのか、それともバイトに追われてお金がないのか。なんかね、あのリアルであんまり10代のこと話すことがないんでよくわかんないんですけど、ただ統計を見る限りですよ、統計を見る限り、あの今2人に1人の子が社会に出るときに500万円ぐらい借金を背負って、教育ローンというあのなんか借金を背負って社会に出るらしいんですよ。だからもう働き詰めで、あのその、余暇というか、あの旅行とか、あのコンサートとか、そういうのにお金をかける暇がないみたいな。でなんか見てたら、なんだろう、これから扶養控除、奥さんの扶養控除とかもなんかなくなるみたいで、やばいですね。もともと子供の扶養控除もなくなったらしいんですよ。あの子供手当を導入するからっていうんで、でもそれで扶養控除なくなったら結局プラマイゼロとか、であの年収が高い人は扶養控除なくなって、しかも年収高いから子供手当ももらえないとかっていうと、もうあの物が出ていく一方みたいな。だからね、私も結婚したことないんでわからないですけど、やっぱり男の人とか、あのね、この なんとか養えるだけの収入がっていうのは結構頭にあるみたいで、その踏ん切り、結婚への踏ん切りで、そうですよね、やっぱそれがね、なんかまあまあ、私は女性なので、なんだろう、なんかこう2人で頑張って働いて、なんとかなるようなぐらいのね、2人が稼ぎがあればなんとかなるんじゃないとか楽観的に思ってるタイプなんですけど、でも男の人からしたら、なんかね、何があっても大丈夫じゃないですけど、ちょっと自分があのこう家族を持てるぐらいのっていうのはまだある、なんかある感覚的にあるらしいんですよ。まあ、人から聞いた話ですけど、人にもよるかもしれないんですけど、まあ人にはよるかもしれない。みたいな、そっかみたいな。そっかそっか。もう、私は結婚するしないに関係ないんで、うちの子が彼女連れてきたらもう泣いて喜びますね。そうですね。まずはね、興味があったのねみたいなね。そうそうそう。もう興味あるでしょ、その年はならとか思うんだけど。いや、もう何でもいいから、とにかく女人連れてきたら泣いて喜びますね。確かにね。 ありがとう、うちの子と付き合ってくれてありがとうって感じですよ。確かに若い人ね、もうまずそこの恋愛の興味あるかないかレベルまで今ね来てるから、まあ、さっきのそのね、控除がなくなるみたいな話もありますけど、なんかみんな、何なんだろう、一般的に働き詰めなのかな、なんか将来の不安が高じてあんまり興味を持てないのか、 なんか、まあ、うちの子はちょっと特殊かもしれないけど、なんかでも全体的になんかこう、あの働いて家に帰ってで満足してる、ま、満足っていうかそれ以外の話あんまり聞かないって感じなんですよね。どうなんだろう。でコンサートとか行っても、なんか私と同年代かもっと上かなっていう人ばっかりなんですよ。だからね、でもそういうのにまず行くきっかけね、一回でもなんか行けば、あ、なんか楽しいなみたいななると思うんですけど、そういうきっかけも少ないのかもしれない。きっかけは少ないのかな。し、そんな習慣もないかもしれないし、まあ、コロナでさらに遠のいたかもしれないし、そういうことが。で、ね、でも若いうちにそういう文化を経験しないと難しいのかな。そうですよね。っていうのもあるかなっていうのは、そうそうそう。で、なんか私の、あのお母さんの世代とかは、なんか
なんていうのか、まだ余裕があるというか、うんうんうん、お金に、うんうん、余裕があってこうなんか友達同士とかでも、うんうん、よくコンサート行ったり、もう私のお母さんはバスケットが好きなので、あね、うん、あのお若い頃にそうそうそうプロの誘いがあったっていう、ね、そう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 ぐらい、すごいかっこいい、もうバスケが大好きでずっとずっと好きで、かっこいい、うん、そうで今でもよくあの生の試合を見に行くんですよ、うんうんうん、あもう上手い人から見たらやっぱりなんていうかこう楽しいでしょうね、実際にやってたスポーツを見に行くっていうのは、うんうんうん、私はそのお父さんもお母さんもどっちかというとスポーツマンで、あそうなんですね、突然変異みたいな、あんまりスポーツ興味ないんですけどなんか音楽やってるみたいな感じなんですけど、でもやっぱお母さんと一緒に、ええ、こう毎週に行こうって言って連れられて、ええ生の試合を見ると、ええ、やっぱ楽しいんですよ。ですよね、生の試合ってすごいなみたいな、うんうんうん、なって、お母さんがおごってくれるんですか、ちなみに。そうそうそう、おごってくれます。羨ましいな。でなんかそういうきっかけがあって、あじゃあ次も行こうかな、うんうんうん、次も行こうかなってなるんですけど、でそのさっきもね、そのお母さんおごってくれたり、あの友達同士、うんうん、その、ええ、お母さんの友達同士でも、ええあのまあ、今回私が誘ったから、ええ、あの全員分チケットで出すわとか、でそうそう出すわとか、じゃあ次回は私が、うん、次回は私は出すわとか、このおごりあったりとか、かっこいい、あとチケット代出してくれたから、うん、じゃあ会場での飲食代は全部私が出すわとか、なんかこのみんなお互いにそういうなんかこの気持ちいいおごり合いをしてるいいですね、から混ぜていただきたい。そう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 、なんかそのちょっと大人になったら、うんうん、そういうのができるような余裕があるのかなとか漠然と思うんですけど、でも今のこの私たちの世代ってなんかとてもじゃないけどそういう老後そういうことできるんだろうかみたいな不安がすごいあるというか、あ、うんうん、なんかねそういう余裕で楽しめるようなシニアになりたいみたいな感じですけど。あでも実際問題お友達で、うん、あのミュージシャンじゃないお友達でコンサートとか楽しんでる人多いですか？ミュージシャンじゃないと思う、あ自分の世代ですか、うんうんうん、同級生とか。いやなかなか行かないんじゃないですかね、うんうん、誘いにくい雰囲気もある。そうですね、うんまあ、私がライブしてるからあの行くよみたいなのはありますけど、もちろん、うんうんうん、その普段から他の人のライブ行ってるかは分かんないです。ああ、そっか、うんまあ、もちろんね好きなアーティストとかは行くと思いますけど、気軽に行くっていうのはなかなかないんじゃないですかね、と思うけどね。そっかそっか、うんうんうん、そうそうそう、だからこのお金がだんだんこうなくなっていく世代の不安っていうのがありますけど、だからね本当あの、うん、もっともっといろんな人にベーシックインカムのことを知ってほしいですよね。今の法律を変えずにできるんですよ、うんうん、はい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 、うんうんうん、なんかそこをあのなんかいくら説明してもなんかこう腑に落ちてくれる人が本当まだまだ少なくて、いやそんなお金なんか吸って配れるわけないでしょみたいな、はいはいはい、うん、いやでもね、ちゃんと通貨発行の 法律っていうのがあって、そこに、整理で定めればもうお金の金額とか紙幣でも、ねうんうん、あの何でもその素材を自由に決められるようになってるんですよ。だから今あの日本政府としては硬貨しか発行できないけど、うん、あの紙幣でも発行できるし、うん、プリペイドマネーでもデジタルマネーでも発行できるんですよ。それで数ヶ月あったら日本国民全員、うん、赤ちゃんから高齢者まで日本国民全員にお金を配れるっていうことがあの、うん、コロナの10万円給付金で証明されちゃったんですよね、うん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 、数ヶ月あったらできるやんと、うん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 、で実際にもう実績があるからその通りをやればいいだけなんで、そんな難しくないはずなんですよ、うん、もう口座も把握されてるし、だから、政府がお金を、作ってそれをあの全国民に配るタイプのベーシックインカムだったら、うん、増税される心配もないし社会保険料値上がりさせられる心配もないんですよ。それをもうちょっと皆さんにこう知ってもらって、うん、あの応援してもらってで、なんか選挙のね、あの公約にもうみんながこれをやるよってなるようになったら、あの老後の不安は一切ない。そうですよね。もう、健康さえあのトレーニングさえしておけば、うんうんうん、筋肉つけて。そうそうそう。で最近もなんかそのあの友達と喋ってたんですけど、うんうん、なんかあの例えばお祭り
の、なんか食べ物の値段が高くなってるみたいな感じで言ってて、なんかお祭りって昔だったらまあ、高くても500円ぐらいで何か買えるみたいな感じなんですけども、なんかお祭りで700円とか800円とかしてて、でなんか給料上がらないのに、なんかそういう食材だけどんどん上がってて、いやでも今スーパー行っても物高くなってますからね、うんうん、そうですよね、うんうん、特にこの夏猛暑とか台風とかで、うんうん、あの全体的に野菜値上がりしてて、うんうんうん、トマト高ー、キュウリ高ー、うん、みたいな、そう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 、なんかそうそうそう、その人が話してたのがなんかあのよく行くハンバーガー屋さんで、ええ、なんかトマトが高騰してるのでトマト抜きの、うんうん、ハンバーガーがトマト値段そのままでトマト抜きますみたいな感じになってたらしくて、なんかそれはそれで悲しいなみたいな、うん、でしかもなんか今、ね、ガソリンも値上がりしてますもんね。ちょうど8月、ね、あの居座り台風があって、うん、あの U ターン台風か、うんうん、あれを挟んで、あのうちの近くだと150円台で買えてたガソリンが一気に180円近くになって、うんうん、そうですよね、ちょっとビビりましたよね、あれね、うん、そうなんですよ、高いよ、そうそう、だからなんか全体的にやっぱり食べ物とかも、うんうん、あの高くなってますよね。そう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 、でまあ、 あの家で作る分だったら、まあ、例えば安い食材とかちょっと混ぜて、うん、あのちょっとかさ増ししたりとかして工夫もできるけど、うんうんうん、お祭りとかで1個例えば800円の串を買ったとしたら、うん、家族例えば4人とかいたら3200円ですもんね。いや、お祭りでそれはちょっと高いなみたいな、うち1週間分の野菜代ですよ、うん、ねえ、うん、うん、だねえそんなお祭りですもんね、うん、もうちょっとこう 安く誰でも楽しめるような感じに、ね、そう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 、うん、それやっぱりなんか補助出して補助出して、うん、お祭り補助、あっていうかでもやっぱり一人一人に配るのがいいですよね、間違いない。そうですね、うん、なんかまあ給料が上がってるならいいかもしれないですけどね、うん、あそうそう、だから、うん、あの給料上がらないのに物価ばっかり上がってるから、そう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 、うん、でそう、いやそれではまだ日本は、金利が据え置きなんでまだいいんですよ、うんうん、海外だとこの1年で、うんうん、あの金利が爆上がりしてるんで、うん、そう、そうなるとどうなるんですか。うん、まあ、すぐすぐに影響出ないかも分からないけど、うんうん、あの住宅ローンの金利が爆上がりする可能性があるんですよ。へー、うん、いやこの1年で 5% ぐらいあのヨーロッパとかアメリカだと上がってるんで、うん、一時期世界的に低金利になって日本と同じぐらいになっちゃったんですよ、うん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 、それなんで金利上がってるんですか。うん、あの物価が上がってるから、うん、あのインフレをこうなんていうか冷やすためにっていうことらしいんですけど、冷やすために、はい、うん、でもあのまさにそれあのなんか給料が上がらないタイプのインフレのはずなんですよ。ウクライナとロシアの紛争で、うん、ロシア経済制裁をするとかって言って、うん、でロシアからあのガスとか石油とかが来なくなったから、うんうん、ロシア依存が高かったヨーロッパでエネルギー価格が上昇したんですよ。日本ももちろん影響を受けてるんですけど、うん、それであのそのエネルギー価格が高騰すると全てが値段が上がるんですよ、はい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 、例えばハウス栽培でイチゴ作ってるとガソリンたくさん使うと温めるのに、うんうん、だからそうなるとハウス栽培の野菜も高騰する。で、穀物価格もあのロシアがそもそも、穀物穀倉地帯だったりするので、うんうんうん、そうすると小麦価格が上がる、うん、そうすると全ての価格が上がる、うんうんうん、で、家畜なんかの餌代も上がる、うんうんうん、そうするとまた全てが上がるという形になるので、うんうん、それでもどんどん物の値段が上がってインフレ傾向だねって言って金利上げちゃうとあの大丈夫なのはお金持ちばっかりなんですよ。あー、なるほど、うん、お金持ちは例えばもうあの何千万とか何億円って、うん、あの貯金を持ってたりするんで、うん、それで金利が 1% とか上がるとそれだけで年収が数千万単位で
金利収入が入ってくるんですよ。でもあの貧乏人は我々貧乏人は、あのローンは残ってるけど貯金がほとんどないわけですよ、そうすると金利が上がると、ヒーって感じになるわけですよ、そうですね、で日本はもうずっと低金利続いてるんで、あの変動金利にしている人が多いんですよね。で変動金利のまんまあのずっと安く来てるんで問題ないんですけど、あのまあ、私もちょっと一時期あの不動産関係の仕事にもついていたので、海外でその頃のオーストラリアの、ある時期の住宅ローンの金利が 15% とかだったんですよ。高いですよね。すごいでしょ、であの本当3ヶ月 の, あ の,、あの私が覚えてる限りで最高の金利が3ヶ月預けて 18% とかだったんですけど、なんかすっごい時があったんですけど、なんかあの金利振り回される、まあ、大変な時代があったわけなんですよ。ということで、あのギモノさん今日もどうもありがとうございました。音楽のところで終わっちゃった。いやいや、音楽の話がなんかすごいところに行っちゃいましたね。ということで、あの今日はあのエンディングなしであの終わろうと思います。はい、皆さんどうもありがとうございました。明るい未来にチェンジ、エンディングが近づいてきました。ベーシックインカムが導入されて、生活に困る人がいなくなって、あちこちでミニライブやミニコンサートを楽しめるようになる、そんな世界に、皆さんでやっていきましょう。リスナーの皆さん、ご視聴ありがとうございました。また来週。